ドチューブです。皆さん明けましておめでとうございます。2023年今年もよろしくお願いします。ちょっとですね、自分のご報告なんですけど、今年ですね、自分ちょっと愛媛に帰省することになりました。なりましたというかしました。そこでですね、地元でジムを作りたいと思ってるんですけど、まだ具体的に何月にできるっていうのは決まってないんですけど、ちょっと地元に帰って、ジムをやりたいと思ってます。なんで地元に帰ることにしたかっていうと、本当は引退したら地元に帰ろうと思ってたんですけど、まあ現役の選手のうちの方が地元に帰って教えれることとかも多分多いと思うし、愛媛とかまあそんなに格闘技盛んじゃないんですけど、ちょっといろんな人にですね知ってもらえると、まあずっと格闘技やってきてすごく自分もいいことたくさんあったし、まあしんどいことも多いですけど、やっててよかったと思うので、そういうことをちょっと愛媛県の方にですねいろいろ知ってもらいたいし、多分運動することでですねすごく健康にもいいと思うので、そういうのを伝えていければなと思ってます。はい、そこでですね、もうすぐなんですけど、1月8日に、松山でですね、愛媛県の松山市でちょっとセミナーをすることにしたので、ぜひですね愛媛県の方、来れる方はセミナー参加していただければと思います。一部二部制になっていて、で一部では初心者の方向けのセミナー、初心者の方向けというか、まあ初心者の方へのセミナーなので、全然格闘技やったことない人でもですね、こう格闘技の動きでこう軽く運動してもらって、エクササイズみたいな感じで楽しんでいただければと思います。で、2部の方は、経験者向けのセミナーで、まあ、自分がいろいろ東京で教わっていることとか、自分が今まで経験してやってきた技術を伝えていければと思ってます。なので格闘家の方、試合とか出てる方も参加していただきたいし、全然初心者の方も一部の方で参加していただければ嬉しいです。お待ちしてますので、ぜひご参加ください。まあ、セミナーの詳細は概要欄に貼っておきますので見てください。はい、まあ、今年の自分の目標はですね、まず、ディープのですねストローキのベルトを取ること、あとはジムをオープンすること、愛媛県のジムをオープンすることですね。はい、この2つを、まあ、必ず有言実行でやりたいと思います。はい、皆さん今年もよろしくお願いします。